もしもし、お電話ありがとうございます。こちら昭和の黒電話でございます。1980年代アイドル歌手として、またコント番組では大人気コメディエンヌとして活躍した松本のり子さん、当時レギュラー出演していた志村けんの大丈夫だは、新型コロナウイルスが猛威を振るっていた2020年4月に期間限定で YouTube にて無料配信され、世界各国の家庭に笑いと元気を届けてくれました。結婚後長く芸能活動を休止していた松本さんですが、ミスセブンティーンコンテストグランプリ獲得から40年、ファン待望の活動再開に向けていよいよ動き始めました。そして芸能界復帰の理由や人気絶頂の中で引退したことなど、まさかの衝撃告白をし話題となっています。今回はこれらについて調査しました。最後までご視聴よろしくお願いします。幼い頃から可愛い服を着て歌を歌うことに憧れ、歌手を目指してサンミュージックの養成所でレッスンをされていたそうで、1984年第3回ミスセブンティーンコンテストで応募者総数18万324人の中から見事グランプリに輝き芸能界入りされた松本のり子さん、翌年の1985年3月にはファーストシングル「春色のエアメール」で念願のアイドル歌手デビューを果たされたのでした。ちなみに松本さんはデビュー当時を振り返り、自分の知らないところで芸名が決まり、キャッチフレーズが決まり、髪型も決まりという感じでした。だから私はこれは嫌ですということも一言も発言できないまま、でもそういうものなんだ、言われたこと与えられたことを一生懸命頑張ってやらなきゃっていう気持ちだけでしたね、あの時は、と明かされています。そして同年4月には当時人気アイドルだった渋垣隊主演の映画バローギャング BC にも出演し、その後も立て続けにシングルをリリースし、当初はポスト松田聖子として売り出すもアイドル歌手としては大成しませんでした。しかし1987年19歳の時に路線を変更して、志村けんの大丈夫だにレギュラー出演すると、志村けんさんと息の合ったコントでお笑いの才能を発揮、共演の石野陽子さんと共に二大看板となられました。そんな松本さんの気になるプライベートですが、松本さんは1992年当時ヤクルトスワローズで内野手をされていた苫篠健二選手と結婚されています。お二人は1990年シーズン前に催されたヤクルトの激励会に松本さんがプロ野球ファンとして招かれたことがきっかけで出会い、その後交際に発展されているのですが、松本さんはもともと苫篠さんに憧れていたそうで、初めて会った時の苫篠さんの写真をテレフォンカードにしたほどだったそうです。そして松本さんは主婦業に専念するため、同年12月には志村けんの大丈夫だを卒業し、芸能活動も休止されたのでした。そしてミスセブンティーンコンテストグランプリ獲得から40年、ファン待望の活動再開に向けていよいよ動き始めました。当時はバラドルという言葉が使われ始めた頃でしたが、松本さんは明らかに路線が違いました。もともとドリフターズさんの番組などにはちょこちょこ出ていたのですが、大きな転機となったのはやはり志村さんの「大丈夫だ」へのレギュラー出演ですね。お話をいただいた時、事務所の方から「こういう仕事のオファーが来てるんだけど、やるかやらないかの判断は任せる」って言われたんです。デビューしてからそれまで仕事の選択権は私にはありませんでした。水着のグラビアも戸惑いながらやっていた感じで、初めてだったんです、自分で決めさせてもらうのは、と当時を振り返り、今後またコント番組などバラエティ番組に取り組む予定についてはもうちょっと厳しいかな、何より志村さんだったからこそ安心して全部預けられたんだと思います。もちろん多くのスタッフの方や桑野さん、陽子ちゃんといった共演者の皆さんとの信頼関係も大きいですよね、と語っていました。1985年「春色のエアメール」で歌手デビューし、
動機には中山美穂さん、斉藤由貴さん、南野陽子さん、浅香唯衣さん、本田美奈子さん、吉本美代子さんといったそうそうたる顔ぶれがずらり。文字通りのアイドル全盛時代、華々しいスタートを切り、多忙を極める中ではもうステージに立てないと思うほどの苦い経験もあったそうです。松本さんはデビュー曲春色のエアメールのリリースとほぼ同時に、渋垣隊主演のバローギャング BC で映画にも初出演しました。映画で共演させていただいた渋垣隊さんとは当時いろいろな現場でご一緒することが多かったのですが、ある公開放送でデビュー曲を初披露するためにステージに上がったら、渋垣隊のファンの方たちから帰れコールがその瞬間に固まってしまって、自分でもどう歌ってどうやってステージから降りたのか全く覚えてないぐらい、もう渋垣隊さんと一緒のステージには立てないと真面目に思いました。当時のアイドルファンは女性も男性も熱狂的で、歌っている時に投げていただく紙テープも普通は当たっても痛くないように芯を抜いてから投げるんです。私の時には芯が抜かれていない紙テープが明らかに狙って飛んでくる。それをさっと避けながら歌ったりして、カミソリ入りの手紙もたくさんいただきました。いただきましたっていうのもおかしいんですけど、と驚きの告白をしました。そんな松本さんが今回専業主婦を卒業した理由は一体何なのでしょう。もし今の時代に結婚していたら、仕事を辞めてはいなかったと振り返る松本さん。当時と今とでは結婚、女性、仕事を囲む世の中の空気にどのような違いがあったのでしょうか。アイドル歌手なのにコメディエンヌとして活躍されたり、元プロ野球選手トマシノケンジさんと結婚されたりと、ファンや世間を驚かせてきた松本さんですが、結婚を機に24歳で芸能活動から身を引いた点もやはり意外なものでした。当時は結婚したら女性は家庭に入るものといった考えが一般的で、特にスポーツ選手と結婚、女性は仕事をせずに家庭を守るという暗黙の了解みたいな空気がありました。今野球選手とタレントの奥さんがツーショットをインスタなどに上げると好意的な反応が集まりますが、私たちの頃ならそれも NG でしたね。応援するために球場で観戦しただけでも、食事の準備は試合後に帰ったらすぐに食べられるよう用意して待っておくべきだと言われてしまうような時代、今では考えられないですよね。そして活動休止について、もちろん私自身結婚したら家庭が第一と考えていましたし、当時の事務所の社長さんも、じゃあ家庭のことを一生懸命やりなさい、仕事は落ち着いてからできる時にやればいいじゃないかと理解してくださいました。仕事を続ける道もあったのかもしれませんが、私自身があまり器用なタイプではないので、おそらくうまくできていなかったと思いますと語っています。そして最後に、また皆さんの前で歌わせていただく機会があると嬉しいですね。もちろん当時と同じキーは出ないし、当時と同じようには歌えないと思う。でも年齢や経験を重ねてきた今の自分らしさが出ればいいかなとも。当時のファンの方たちも同じだけ年を重ねてそれぞれに変化があったと思います。皆さんとまた会える日を私も楽しみにしていますと語った松本のり子さん。バラエティ番組の出演は志村けんさんがいない今では今のところ考えていないようですが、今後はタレント活動、歌手活動、講演活動など幅広く活動していく予定だそうなので、変わらぬ美貌と明るい笑顔で今後の活躍に期待したいですね。お電話いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価、可能であればコメントもお待ちしております。またのご利用を心よりお待ちしております。